曲を1曲お届けしようと思います。これは本当に私たちがなんとなくフルートとピアノでこう普段なんか合わせをしてる時に遊ぶんですけど、なんか適当にこう作曲っていうか即興するみたいなのをやってて、なんかその時にたまたま生まれた曲で、こうなんか天気がいい日にこうなんか河原のそばだったりこう山だったり公園だったりをお散歩して歩くような、そんな時に聴きたくなるような一曲です。よかったらそんな、明るい曲ぜひお楽しみください。それでは、お散歩日和です。ありがとうございました。散歩日和でし